ハロー YouTube、ですね、そのムードについてですね、風がニュータイプの風が流行ってまして、で、まあ、その結論から言うと、まあ、単なるその雰囲気だよねって話で、で、具体的なその、解決策は、あの要するにその寿司屋に行った時に大将に対して、あの大トロ一貫みたいな、大トロくださいみたいな、こういうこの威勢の良さが、その具体的な、解決策だと思っていて、でもっと掘り下げて話すると、要するにその雰囲気を醸成してるってことなんですよね。その繰り返し繰り返し の, そのエモーショナルな情報を、要は頻繁こまめな、まあ、その単純接触の法則みたいな話じゃないんですけど、まあ、違うんですけど、まあ、でそれで要はその雰囲気を作ってるということで、で例えばそのまあそのムード言ったらもう本当にまさにムードで、でそのムードってその要は何ていうんですかね、なんかこう、まあ、エセ科学的な話で言うと、要は気みたいな話なんですよ。気みたいな話で、で、まあ、それはその科学的に証明できないみたいな話だと思うんですけど、で、なんでかっていうと、その、定量化できないからだと思うんですよね。で、その、科学的にその証明できないっていうのは、その、定量化できない範囲だと思うんですよ。で、その、左脳的な範囲と右脳的な範囲があると思うんですね。まあ、その分野的に言うと。で、その科学とその右脳的な、まあ、だから左脳と右脳は全く別次元の話なんですよ。で、その科学的な話とか、まあ、医学的な話とか、その、ファクトベースみたいな、データベースみたいな、そういう話って、要は左脳的な話で、で、まあ、その科学とかって多分そういうこと で、それってその定量化できるんですよ。数字で、具体的にどんな感じかっていうのを、定量化できるんですよ。気持ち悪いわ、ね、本当。気持ち悪いわ。気持ち悪い。気持ち悪いわ。で、それはその科学ってそういうだから左脳的な話だと思うんですよね。でその一方でその右脳的な範囲だからそのバイブスとか気みたいな話っていうのはその分野が違うんですよ多分。でそれってそのエモーショナルな範囲だからその科学でその証明できない話なんですよね多分。数字とかで数字とかで説明できないんですよ。でそれがなんかその対立が今回の話のまあ本当に根底にある話って多分そういうことなんじゃないかなっていうふうに思ったんですよね。だからその左脳的な範囲と右脳的な範囲のその、対立みたいな話だと思うんですよ。多分だそれって多分そのもう永遠にその繰り返しその起こるような話だと思っていて、でなんでかっていう と, もうそれってその時代とかその場所とかそういうのを超越してるからなんですよね。っていうふうに考えると多分その歴史をその遡ると同じようなケースって多分、まあ、最近その喫緊の話でも結構あったんですよね。その喫緊の話でも、まあ、あったし、で今後も多分同じようなそのケースって出てくると思うんですよね。でその根底にあるのは多分そういうことだと思うんですよ。根底にあるのは要はその可能的な話とその右脳的な話の要はその対立軸、そういうことだと思うんですよ。でそれってその、まあ、一回ちょっとやめるんですけど、
それってなんかそのなんだろう、テクノロジー教となんか放射能の争いみたいな話だと思うんですよ。それって多分そういうことで、でその要はその科学教と要はコロナ能みたいな、なんだろう、あの放射能みたいな話じゃないですか。それって言い換えると、その要は左脳と右脳のあの戦いみたいな話だと思うんですよね。しっかりやります。もうバスケやるんで。しっかりやります。